あ、そうなんだ。大きくしてるのか、これって。あと警戒してます。うんうん。大きくなった。モカが。のりちゃんがいる。にゃんこ。誰だこいつと持ってんね。かわいいね、また。かわいいぞ、この二人。ちょっと、ほら見て、こんなまん丸。なんか俺警戒されてる。頑張って大きくなったね。いいんだ、いいんだ、いいんだ。はーってやるところ。そうか。ない。見たことない。警戒、警戒。にゃんこ警戒。見た。見たぞ。タカちゃん見たぞ。赤ちゃんもいる。この子大丈夫よ。この子大丈夫だからねって言ってんだからもうね。面白い。かわいいな。ね、のりちゃん、いいね。にゃんことワンコいいね。見たことない。こんな毛羽立ってんの。警戒してるよ。モカ。高のりを警戒してるよ。毛が。モカ。ちょっと。毛。ベラちゃん。ベラちゃんごめんね、脅かしてね。モカ。モカ。面白い。面白い。毛が逆立ってる。ごめんね、脅かしてごめんね。ブランケットもベラはまだ。のーたんが困ってるよ。動きがない。高のりは困ってるの。動きがない。高のりがなんか「おうおう」って言ってる。なんで俺怒られちゃった。仲裁に入ったか。面白い。面白い。あ、いったいった。あ、でもすごいすごいまた。よいしょ。大丈夫だよ、このワンコは大丈夫だよって言ってんのね。女優。漏れてるかな。のったのったねえ。高のりほらこっちに行きたいんだけどね。高のり大丈夫だよ。面白いの。あ、取った取った。面白い面白い。このうちのワンコ大丈夫だよ。ベラちゃん、高典さん優しい男だよ。優しい男。大丈夫。のったんはどうだい？俺なんか威嚇されちゃった。俺なんか威嚇されちゃった。
ね、大丈夫。あのワンコは大丈夫だから。シャーした珍しいシいや、ャーしたいいね。楽しそうだね。やっぱしね、率いるといいね、のりちゃん。のりちゃん。ダメか。見えない。尻しか見えない。